逆にね、この辺に上がってきてる汚れが。あ、そういうことですね。そういうことです。で、この左のこの辺がよく使ってるので、この辺が硬いので、特にここが硬いんですね。で、それがさっきの手のしびれになっていってるんですよ。あると思います。はい、あると思います。というかあるんですけどねで、それを今がちょっとここを緩めていきます。こいつ、おーっと、こいつ、うわー、ここ、肘でちょっと緩めていくよ。おー、よいしょー、ここ、うわー、あー、おー、ちょっと、いや、分かってるよ、ごめんなさい、ここね、あるんだけどね、よいしょ、逃げるんですけどね、そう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 逃げるんですけどね、そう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 、このバキバキが、はい、いいですね、あのね、副作用的な、副作用的なね、いい意味で早くあそこなんですよ、ここなんですね。 でもこっちだわ、こいつ、ここ、硬くて入らないよ、これなんか、今週凝ってるんですよ。これまあストレス、ああ対人関係の思い当たりがあればそれがめちゃめちゃ仕事が忙しかったからね。ありますね。そこの痛みはもう我慢ならなくて、もう予約したくなだよね。ついに覚悟を決めてっていう、そうなると思う。で、この硬さがね、硬いとここを引っ張り上げちゃうんですよ、こっちとか。あ、で、足がだるくなってっていう副作用が出てきちゃうんですね。そういうことですね。はい、大丈夫ですか。もう本丸です勝ったよここ硬いですね、本当。硬いね、本当に自分でも恥ずかしいぐらいそれだけ仕事頑張られてるっていう証拠ですよ。おお、そこ。なるほど。ちょっと動かんようにこれでやる。ああ。これ。すいません。来ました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 。あ、ちょっと一瞬肩回していいですか。ごめんなさい。はいはい。ごめんなさい。お願いします。はい、あ、こんなとこ。ここなんですか、こいつ。すごいなんか鳴ってますよ。あ、痛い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 。これが鳴ってくると、やっぱ手のしびれが出てきやすいんですね。だから、頚椎ヘルニアとか言ってたけども、それもあるだろうけれども、こいつの方が原因、手のしびれ。あるかも、あるかも。絶対ある、絶対ある。そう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 。そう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 。そうなんですよ。タイプです、そっち。ああ、こちら。ああ、そっち側でやっててほしい。ごめんなさい、なんか。ああ、いいけど。ただこっちだと逃げちゃうのね。ああ、そういうことですよね。うん、この角度がね。やっぱそういうことですね。そう、こうなっちゃうの。求める足にやると、ちょっとも逃げちゃう。あ、難しいところなんだけどね。頑張らなかんな。そうしようと思ったら、こうするとかね。ああ、なるほど。あ、これすごいな。これやってほしいな、でもやっぱ本音はこうだよね、じゃあね。あ、でもね、これだとね、逃げちゃうの。下の土台がないから、骨という土台が。そういうことですね、うん、あとここぐらいで、これは硬すぎて、はいはい、入っていかないのよ。あー、確かに。これは回数重ねないと入っていかない硬さだね。あ、そういうことですね、これは、うん、うちでもこれは1回じゃまあまあ無理4、5回通ってっていうぐらい。あー、
万能じゃないからね、うちは。